天然親父のぶちゃんと辛口ミキティのハッピーセラピスト。わということで、この次はサロン開業について、うん、はい、はい、セラピストはね、そうですね、うん、なんかやっぱりお店を持って開業されたい方って結構いらっしゃいますよね。多いですね。はい、あのうちが、まあ、あのミキティサロンというサロンを、まあ、名前違いますよ、うん、2店舗あの今やらせていただいてて、うん、まあ、今ねコロナのタイミングですけど、あ、まあ、いろんな今時代か、うん、年々ね地震があったりいろんなことにこう対応しながらなんとかやってます、うん、はいはい、でじゃあ始めるまでにどんなことして準備したか。そうだね、うん、まず開業したい人が何を知りたいのかといったら、うん、開業する前に何を考えてどういう動きをしなくちゃいけないのかというところをちょっと話してもらえば。そうですね、うん、私は最初開業するときに、もう超妄想しました。ああ、それ、うん、でも大事だと思う、うんうん、妄想を。でなんかね、そのさっきちらっとのぶちゃんには見せたけど、妄想をすごいこんなに妄想したの。すごい妄想して、まあ、他資料もいろいろあるけど、本当なんかパラパラーとそのもう事業計画書とか何も知らない段階で、うん、妄想でこれだけ、妄想でこれだけいろいろ書きました。でもこれ全部そうなんでしょ、妄想バージョン、妄想バージョンと、まあ、あと機材がどういうものがあるかとかを調べたり、資料とかね、今のはまだ店舗を持つ前に、あのさっきの紙はいろいろ想定したやつの後にもう一回あれを見ないで書いたんですよ。あ、はいはい、で書いたら私書いてることがねブレてなかったんですよ。まあ、ほぼ見ないで書いたけど同じようなことを書いてて、うん、あ、これは間違ってないなとは思ったんだけど、うん、やっぱり、まあ、例えばタオルが何枚必要で、はい、じゃあ雨が降ったらどのぐらい洗濯が乾く感じになって、うん、でお部屋の中で干す店舗が多かったりね、まあ、場所にもよりますけど、とかいろいろすごい想定して、家賃がいくらでとか、まあ、妄想した結果、じゃあなんとかできそう、やるかってなった時に、うん、まず館内に、私は神奈川なので館内の方にある開業相談できるところに行きました。で何回か通いました。それで、その利益っていうのがどういうものなのかの計算の方法とか、うん、そういうのはこう一人で行って勉強して、うん、あとはサロンに限らずいろんなお店をやってる人に、うん、私開業したくてっていう話でいろいろ話を聞くということね。聞きました。そうだね、開業してる人の直接話を聞くって大事、うん、大事、ね、大事ですね。どのぐらい聞いたか分かんないぐらい何十人聞いたんですけど、相当やっぱいろいろは言われました、うんうんうん、多分皆さんも開業 ね、そんな簡単ではないよっていう人もいる。そうそうそう。で、あとは絶対無理って言ってくる人もいるんだ、うん、いるんだね。そういや、で結構応援してよって思うけどそうですね。で、いろいろ言われた時に私ね、なんかね、たまたまこれこそで、これ YouTube は運命だなと思うんですけど、うん、YouTube で植松勉さんっていう、うん、ロケットを飛ばすっていう夢のね、あ、見たことある、見たことある、ね、うん、講演家の方がいて、でね、それ見るまでは結構迷って植松さんが自分が夢を持ってた時にそれは無理だよとか、それを潰してくる人っていうのはたくさんいるんだけれども、うん、ふと気づいたんですって。それを言ってくる人たちはまだやったことがない人なんだな、あ、なるほど、っていうお話だったんですよ、うん、でもね、確かに私も何十人聞いた時に、うん、無理だよっていう方は誰もやったことが、サロン運営をやったことがない方だったんです、うんうんうん、そうで、やってごらん、失敗するかもしれないけどやってごらんっていう方が、それこそうちらのこの、うんうん、動画を撮るきっかけになった246亭さんとかで、ね、ラーメン、あー、はいはいはい、うん、でその地元のラーメン屋さんとかがやってもらって言ってくれたのは、うん、結構心の支えになりました。勇気をもらえる感じだね、うん、でやっぱり事業計画ってこれからいろいろやられる時に、うん、多分ね、ひな型引っ張ってきたらいろんな制作金融高校さんとか、あ、まあ、いろんなところの事業計画 の、 ベースいっぱい出てくるんですよ、うん、初めて新規事業をする方とか、あ、で多分とりあえず皆さん書いてみると思うんですけど、うん、やる時に結構大事になってくるのはハート、あー、自分の心がどういうものをやっていくってちゃんと決まってるかどうか。いや、ハートしかないでしょ開業って俺は思うよね、うん、そもそも情熱とか絶対やるんだ、成功させるんだっていう気持ちがなくて成功する人っているのかな、逆に。いないと思う。いる、うん、います、いる人いいなすごいな、すごいな、そういう人すごいな。でもやっぱこの
そういうのって、うん、なんだろう、もう出ない時は出ないわけですよね。出ない時で、あとはっきり言っちゃうと出ない人は出ない。ああ出ない人は出ない、うん、出してこうそうですね、うん、でもちなみにこう開業されたりするときにこういう思いっていうのって、いやめちゃめちゃ熱かったんで、私も、なるほど、はい、もう誰も止められないみたいなそういう以前のもんなんで止められない、止められないね、突っ走ってきちゃったそういう感じだった、うんうんうん、家族も誰も反対も何もするあれもなく、ガーッと、そうそうですね、うん、私も家族には相当反対されましたけど、うん、今はもうなんか頑張ってくれて応援してるよって結果、うんなってくれたから本当に良かった、うん、ああ良かった良かった、うん、でも今の話って開業するにあたっての資金繰りだったり計画書を出すっていう話が結構多かったんだけど、そもそも開業したいって人はまず場所じゃないですか、やっぱ場所選び、そうなんです、でもね私ね、うん、それ場所選び、今は場所選びも大切だと思ってるんだけど、うん、私当時開業するときはもうそれこそすごい熱血みたいな情熱だけでやってたから、よくお客様にも本当に言ってたのが、うん、私というセラピストが今ここでもうめっちゃ頑張ってて、でもそこの信号を右に曲がってちょっと左入った角に行った時に私の情熱変わるみたいな、変わる、変わんないでしょ、変わんない、変わんないでしょ、だから私はサロンで開業する時に開業する場所が変わったぐらいで自分の情熱は負けないと思うんですよ。ああ要するに場所は関係ねえ、関係ねえ、だから私の今のサロンっていうのは駅からもちょっと遠いし、ではっきり言うと大通り沿いじゃないから気づいてもらえない道でしょ、分かりづらいですね、うん、入り口も分からなくてってなった時に、いやでもめっちゃ不安でしたよ、めっちゃ不安だったけど、自分が信じるものっていうのは絶対突き進むことができるっていうなんか強い思いはありました。なるほど、また思いが勝った、そこやっぱあるのかな、でもね、2店舗目を開業した後に、2店舗目は立地はいいです、うん、駅前なんでね、うん、だけどやっぱりいろいろ考えて、うん、なんかそのもっとこうマーケティングだったりとか、うん、そういうところがその駅前だったらなおさら必要、必要、うん、やっぱり勉強してないとやることはできないなっていうのは身に染みて、うん、そうマーケティング私も非常に弱いんだけど、うん、自分でこう壁になって勉強して、うん、壁になって勉強してが自然にマーケティングになったっていう、うんうんうん、勝手にマーケティングが後についてきただけなんでね、だから実際今も弱いは弱いんだけど、周りにマーケットは結構多いから、うん、結構アドバイスもらったりね、検索キーワードの話とかね聞きたいですよね、ね、うん、でもそう開業するときにあとなんかその顧客像の設定ってペルソナ設定って、あペルソナも結構大事、ね、でも私この言葉はもう本当にお恥ずかしながら最近になるまで知らなかったの。あ知らなそうだね、聞いてる人もペルソナって聞いて、うん、ねえんって思う人が、うん、多分ほとんど半分もう知らないですよね、うん、あそうね、そうかもしれない、うん、どんなお客様がどんな風に来るかみたいなところだと私は思ってるんだけど、うん、まあ、うん、大雑把に言うとそうだよね、うん、でそれをより具体的に、例えばより具体的にってことなんだよね、一人のお客様がどんな人でっていうことを全部こう分析して、うん、その人に向けた、うん、設定っていうか考え計画をしていくみたいな、そういうペルソナをこうちょっと何人か作ったりとか、うんうん、でもねこれがねたまたま名前は知らなかったけどやってた、さっきの計画書の中で、うん、自分がどんな顧客が得意かどうかはちょっと分かってた、うん、ああだから私の言ってた、うん、自然に勝手に後からマーケティングしてくる、一緒だ一緒だ、言葉にしたら、まあ、ゴリラみたいな感じゴリラみたいな感じなんか言葉にしたら、あそういう言葉だったんだみたいな感じ、うん、はいはいはい、でもなんかすごいそれになんとかこう救われて今までやってきて、でまさかそのやっぱり当初やってた以前のサロン の、うん、その前の店では雇われてたわけじゃないですか、うん、まあ委託でしたけど、うん、でそこでからの売り上げの今もうちょっと2倍以上の売り上げなので、その店舗の時よりは、はいはい、だからやっぱり、まあ、素人がこう始めても、うん、経営の結果は出るっていう一つになったのかなと私は思ってます。あ、うん、ってことはこれから開業したい人はまずハートでしょ、うん、うん、そうハート、どんな気持ちで、うん、その事業を始めていくのかがちゃんと明確、一人でやっていくのかとか、うん、あスタッフさん抱えてやっていくのかとか、うん、そういうまず妄想をしてあその、ね、一人でやっていくかの話はまたちょっと別の時にしたいけど、ちょっとこれ税金絡んでくる話なので、うん、あなるほど、私は売上が上がってしまったがゆえに変更しなきゃいけないことが出てきてしまったから、
あ、じゃあその話はまたじゃあ別、ま、したい、うんね、長くなるってことね、うん、そうね、うんうん、ってことと、うん、あとは店舗を借りる時、うんうん、まあミキティは場所じゃないと、まあそのそれを超える情熱があったから、うんうんうん、超える情熱がない人はよく考えてもらえない人はいいとこ借りてみたいな、うんうん、でも私が思うにそもそもねいい物件って、ね、取られちゃってるんですよ、まあ確かに、うん、もう不動産屋でねもう横のつながりとかで結構空いたらここあれしてっていうつながりがあるんで、うん、実際探すと空いてるとこって実はそんなになんかいろいろ、あと居抜き物件の話すると、うん、居抜き物件って意外とそのまま使えるからいいと思う人ほとんどだけど、実は居抜き物件ってね、うん、そこで辞めた理由がそこにあるわけで、確かにあの実は、うん、あの成功しないって言われてます。確かにね最初コストかかんないから結構飛びつきやすいんだけど、そこで実際やってみると出てくる問題が多分いろいろあるんだと思う、うんうんうん、だから居抜き物件はちょっと注意しましょう。そうですね、いろいろ周り見たりいろんなこと考えて不動産にもいろいろ聞く、だから物件探しだよね、あとはなんだ、まず開業、ハート、物件探し、じゃあ次次回あれだね、今後のもうちょっと細かい事業計画だったりとか、まあそういう想定していく話の方がいいですかね。そうだね、実際オープンしてからの話、その前の話、オープンする前の準備、前の準備、多分ね、やるって言ったら皆さんたくさんのお友達だったりちょっと知り合った人たちが、え、一緒にやるとか、いっぱいお声かかると思う。あるね、そういう話あるよね、2人でやるとか3人で、私それあるわ、ここ言っといた方がいいかもしれない、先に、あの一人でやるのと二人でやるのって、絶対一人ですよ。まず。まずね。二人でやるって、あの最初だけですから、意気投合してうまくできるのって。ね、で、必ずお金のトラブルなり、性格だの、いろんなトラブルがあって、おかしなことになることがほとんどです。確かに。まあ、うまくいくケースもあるのかもしれないけど、ほとんどうまくいかないと言われてるので、まず自分でやりましょうって話、その後自分がやってスタッフさんとかをこう作っていくのは全然もちろんいいですね、私スタート6人以上いましたからね、スタート。あでそこがまたおっしゃった通り、そういうのがいろいろある、まずそこを知っといてほしいって、2人でやると気をつけてって話で、それはね、開業するのお金半分でいいしとかすごいメリットはあるんだけど、違うんです。それはでも本当にあのお客様で社長さんやってる方に、絶対ダメだよって言われてて、ですごい信頼してるおじいちゃまだったので、あのそこだけは心に決めて、あの今まで何回もちょっとあの一緒に経営しませんかって話、やっぱりあの世代的にも若手だったしいただきましたけど、あの全てお断りしました。あ、私もいっぱい声かかったり、やっぱそうですよね、時期あったけど全部断ってますね。あと今見て言ったようにメンター、自分にとってのメンターは大事ですよ、あの適切なアドバイスをしてくれる、しかもあんまり近くない存在の方がいいよね、今みたいにこう、ね、年配の方で成功されてる方でとか、そうですね、特に叩き上げの方の方がいいよね。あ、もうそう、自分でね、やっぱり最初からやった方、やった方で苦労された方の話っていうのはやっぱりしみるよね、しみる、はい、ということで、じゃあ次回はまた、はい、もっと具体的なあの、ね、売り上げだったりとかね、はい、そういう内容でやっていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあまたね。